戦前から85年の歴史を持つ東京有楽町の日劇が2月4日の今日閉館します。最終日の上演後にはトークイベントも開かれました。この有楽町界隈に来ますとこの日劇が見えたんです、はい、で日劇は何か知りませんけどなんかいわゆるドームみたいなもんで何なんだろうと思っておりました。あの大きな大きなこの旧日劇。高田さん、あのラテンものでいきますから ラテンの曲で「ラ・クカラッチャ」を歌ってくださいって言うんで「分かりました」って言うんで、まあ、覚えたんですけれども初日オケが鳴りましてすっかり歌詞忘れてしまいって言ってくれ、それで「ラ・クカラッチャ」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 って全部ラッカちゃったね。85年間日劇を愛していただきまして誠にありがとうございました。